通い慣れた道を僕は歩いてゆく。君のいない世界を僕は歩いてゆく。あの日のように青く晴れた空の上から、今日も見守ってくれてるかな。春は混んできたよと教えてくれる。鳥の声にいつものようにペコッとちぎした。ノックオンヘッド、小さな音ないから、幸せはきっと巡ってくる。まるで魔法みたいに日差しは一瞬の虹を作ったんだ。気づけずにいることだって気づけるようにすべては結ばれてるんだろう。多分そうさ、絶対そうだ。そのためのチャンスはいくつでも潜んでいる。歌ってくんだ、踏みしめてくんだ、ここにいるって。ありがとう。改めまして、こんばんは、田原涼介です。お願いします。いつもはですね、キーボードを持ってきて歌うんですけど、今日はいろんな理由があって、その今アルバムを作ってるんですね。12月の下旬にリリースするんですけど、で今日はその音楽のなんかそもそものなんか面白いことをするとか変わったことをするとかじゃなくて、そのアルバムを作っていく中のその過程において、なんか今日は音楽の本質っていうか、そのリスナーに曲が伝わるっていう中において、腑に落ちる部分っていうのを、そういうのを探りながらライブをしてみたいなっていう、なんか自分のエゴがあって、今日は、グランドピアノと今からオケを出しながら歌うんですけど、そういう感じでやりたいと思っております。なんで短い時間ですけど、どうぞお付き合いください。お願いします。今日コンピのその発売のリリースイベントなんですけど、キャスファイル1を持参しているのが今日僕だけみたいなんで、ぜひ卑怯ですけど、2が出てる中で1つしか持ってないんで買ってくださいっていうのを、まあコンプリートした方がかっこいいんで、ぜひ買ってください。僕のとこで買ったら消費税つかないんで一番得だと思います。じゃあ、アルバムに入ってる入れるリード曲なんですよ、共鳴っていう曲をやります。ウォークマンから音出しするんで、ピッっていう音が鳴るんですけど、気にしないでください。どうだろうか、ヘブン、今宙を浮くようなそんな気分、まるで魔法にかかったかのように、全てが映像に見えたんだ。
さん取るぞって言ったからかに君はカメラを取り出した。そんな君に気づかれないように僕もチャンスを伺うよ。一心一体な時間に追われながら生きている。背後からの気配がやけにこの頃大きくなってきたな。おおパシャリと撮ったシャッターじゃ捉えきれないこんなスパイガール、この目にしか映せない一瞬がある。君に送れるならいいのにな。もしもそんな思いが叶うならばきっとみんなで笑えるだろう。 Oh, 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 yeah.ならない現実も全ては捉え方次第だったりする。何を素敵だと思えるか、いつも心の曇りは取っておこう。息一中夢に近づいたり離れたり、何気ない瞬間も誰かにとっては立派な特別だ。おーぎっしり詰まったフォルダーに懐かしいろんな人がいる。この目にしか映せない君がいる。なくした昨日と引き換えに新しい今日を焼き付ける。悲しみを捉えてしまっても忘れてしまう、忘れたくない。記憶はどんどん上書きされんだ。今目の前に見えるものを何より僕は感じたい。思い出せないってことは忘れてはいないこと、それすら覚えていなくならないうちに、なくならないうちに。 I wish you a wink could go for a shutter now.人と撮ったシャッターじゃ捉えきれないこんなスパイカール、その目にしか映せない一瞬がある。君と立ち会えたらいいのにな。もしもそんな思いが叶うならばきっとみんなで笑えるだろう。だけ僕らの中に残せるかな。ありがとう。ここは どうでしたか。あのオケを出して歌うのがライブをするのが初めてなんで OK ですか。OK だけに早くも次で最後になるんですけど、それ本心なんですか。本当はね、アルバムをちゃんともう今日までにリリースしておく予定だったんですよ。それで今日これを聴いてもらって、でアルバム買いたいなって思ってもらって、そこで、ね、手渡ししていけたらなって思ってたんですけどね、案の定3回延期してるんですよ。アルバムを出すって9月に出す、10月に出す、11月に出すって、しまいには12月になっちゃったみたいな。んで
アルバム12月の23日に出すんですけど、オンラインショッピングにも対応してるんで、ぜひツイッター今日気に入ってくださった方はフォローしていただいて、ホームページもありますね。ぜひ、気にしてもらえたらなと思っております。で、明日来週からトレーラー映像、再来週にメイキング映像ってこう4週連続ぐらいでアルバムに向けていろんな映像を出していくんで、それもぜひ YouTube の方で確認してもらえたらなと思ってます。で、今回のアルバムがコンセプトはですね、このように過去という名のふるさとへっていうコンセプトなんですけど、僕は広島出身で、で去年東京にミュージシャンになるために上京してきたんですよ。でそのこの1年の中でいろんな新しい景色とも、いろんな知らなかった世界とも出会って、で、いろんなそういう世界を知ったことによって、またこういう音楽を作っていこうっていう、こういう曲を作ることが今時代のど真ん中なんだっていうことをちゃんと把握できた上で1年曲作りをすることができて、そういう曲が集まってるんで、タイトルクイックアズライトニングっていうアルバムタイトルです。ぜひ今日気になった方は買ってください。お願いします。じゃあ、最後の曲をやります。この曲を歌うために今日ここへ来たんで、聴いてもらえたらなと思います。この曲を作った時は安保法案とか茨城で大雨の洪水とか、芸能人のいろんな人はちょうど病気にたくさんかかって亡くなったりとかっていう、なんかいろんな悲しいこととか、そういう問題が多く発生した時期だったんですね、この曲を作った時があって。でもそういう日本のその大きな問題としてみんなでこうちゃんと向き合っていかなきゃいけないっていうことでも、みんな僕らはこうそのことをいちいち気にせずに、気にしない人は気にしない人でこう他人事みたいにこう風化させていくっていう、それは仕方ないことなんですけど、そういうところがみんな当然あるんですね。でもそういうちょっとした問題とかっていうのも、僕らがこうちょっと足を踏み出すっていう、ほんの少し向き合ってあげるっていうだけで、それは少しだけこういい方向へ向くはずなんですよ。だからそういう一つ一つのことをもっと僕らがこう一緒になって考えていけたらなっていう、そんな思いで作った曲です。イヤホンを外した世界っていう曲です。今日ありがとうございました。タワレルウスケでした。ありがとう伝えるときは、僕の中ごめんねがあるときだ。僕がめくれることにさえも、君とバイバイするときは、もしかしたらもう会えないかもって、なぜかそんなことを思ってしまう。最終の満員電車、大好きな音楽を耳に響かせたまま、と外して僕は気づく、あまりにもの静さに、どうして僕らはこんなにも分かり合えやしないんだろう。まるで君と僕は違う世界で住んでいるような。
くつもの景色は過去になる。所詮はみんなきっと他人事、そうやって日々は回ってゆく。少し足を踏み出せばすぐにその声のもとへ行けるのに。どうして僕らはこんなにも分かり合えやしないんだろう。まるで君と僕は違う世界で住んでいるような。どうやら僕らはそんなにも変わってしまってはないんだろう。ふと遠いあの頃と重なる出会えるから。今の僕にできることがなんであれ、その一つ一つはちゃんと見分けていかなくちゃな。だからまずは一番そばにいてくれる君のことをもっと僕は大切にしたい。それで当たり前さ、そして僕らは分かち合ってゆけるんだ。昨日までの痛みや後悔もまだ間に合ってくれるんだよ。そうさ、君と僕は同じ世界に住んでいる、yeah, yeah. 出会うべくして出会えたんだから、
ありがとうございました。トワレロースケでした。